魔王様復活！素晴らしい。クレブスクルム様が真の魔王として復活された。うん。人族、なぜこんなところに。今日の計画考えたのは彼女。何？おかえり、アリシア。予定通り、クレブスクルム様に大切な人を作り、そのものが壊されるように仕組みました。難しいこと、すごい。もうすぐ人族は滅ぶ。終わらせるのです、こんな醜い世界など。結界は破らせません。西に魔族の群れ、北に魔王か。ガルフォードさん、ここにいたんだね。今は戦時下だ。冒険者の出る幕はないが。僕の話を聞いてよ。北の魔法陣の件はこっちに任せてもらいたいんだ。何？そこにはディアブロさんが向かったんだ。余計な邪魔をして困らせないであげてほしいんだよ。あの冒険者が。クレブよ、俺のことがわかるか。理性を失ったか。俺の顔も忘れたというなら、力ずくで思い出させてやる。貴様のレモンも救うぞ。難しくないが、威力は桁違いだ。本当ならもっと離れて強力な魔術を連発すべきだが、外壁や結界の塔が近い。街を守るためにも範囲は抑えないとまずい。あと11。ボルカニックウォール、闇のプレスかよ。魔術反射だ。貴様には王老戦で見せたはずだがな。魔術防御力高すぎんぞ。望んでいたようです。それじゃまるで魔王崇拝者だったのです。クルムには悲しい思いをさせてしまいました。おそらく憎悪に感情支配されることが魔王覚醒の鍵だったのでしょう。そんな、ひどい。それはディアボロがくれたの。レムに使ってやれって、手持ちの全部。じゃあディアボロは回復手段を待たずに魔王と戦っているのですか。あと6つ。そんなのありかよ。レベル150の体じゃなかったら終わってたぞ。ポーション全部渡したんだっけか。レイの頃なら他人のために使ってアイテムがないなんてことなかったな。
シェラちゃんは外へ連れ出した。やっちまえ。貴様にしてはいい働きだ。褒美に俺の極大魔術を見せてやろう。効力の範囲内にとどめたまま戦うのは苦労したぞ。この一撃で目を覚ますがいい。来るのよ、アポカリプスアビス。嘘だろう。あれを食らって生きているっていうのか。まだ戦う気か。クルム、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 私は元気です。戻ってきてください。また一緒にビスケット食べよう。でしょう。もう大丈夫です。帰りましょう、クルム。終わったのですね。だな。おかえり、クルム。魔王は謝らなくてはならないのだ。レムとの約束を破ってしまった。レムが殺されたと思った時、頭の中が真っ赤になって。もういいのです。誰が許さなくても私はあなたの味方ですよ。化け物が小さな女の子に。なあ、エミール、このことは。案ずるな。俺は女性の味方だ。事情は分からんが、彼女たちを泣かせるようなことはせん。貴様はそういうやつだったな。おい、大丈夫か。魔王が倒れそうなとこなど見せるわけにはいかない。貴様の気配、小さくなった。ナス、どういうことであるか。エデルガルトの失敗はこれで二度目である。ヒューマンなどと手を組んだ挙句、多くの魔族に無駄足を踏ませた責任を取ってもらうのである。合図したら町へ走り。やあ、ディアブロさん、お疲れ様だったね。冒険者ギルドの情報もあってのことだ。この俺の役に立ったことを誇るがいい。僕も町が守れて嬉しいよ。ところで、墓地を封鎖しているうちに聞きたいんだけど、その子は魔王クレブスクルムなんだよね。悪いけど野放しにはできないよ。僕は冒険者ギルドのマスターとして人族の安全を守らなきゃならない。我と戦ってでもか。ディアブロさんのことは信用してるけど、魔王クレブスクルムのことまでは信じられないかな。お願いします、この子は。ディアブロさんがいなかったら、この町はクレブスクルムに滅ぼされていたよ。
西に魔族の大軍が押しかけてきたの知ってたかい？魔王は呼んでない。そんなこと僕たちにはわからないからね。どうする？シルビーの意見はもっともだけど。クルム、この町でレムやシェラたちと共に暮らしたいか？うん。一つ教えてやろう。冒険者たちに命を狙われず、この町でビスケットを食べていられる方法がある。そんな方法あるわけが。それは契約の魔石。クルム、貴様に奴隷魔術をかけ、このディアブロの下僕とする。魔王を下僕に？そうか、その手がありましたね。そうすれば貴様はこのディアブロの所有物だ。我のことは信用しているのだろう？そりゃそうだけど。魔王、大丈夫だよ。私もレムもディアブロに霊獣してるけど、別になんてことないし。しかし奴隷というからには魔王に自由はないのではないのか？ディアブロはそんな人ではありません。私が保証します。よし、許す。魔王に奴隷魔術とやらを使うがよいのだ。魔王ディアブロの名において命ずる。我に応え、我に属し、我に従え。魔王の復活はならず、魔族は引き上げた。あのディーマンのおかげかね。まあね。私に何か話しておかなければならないことがあるのではないかね。どうかな。どうせガルフォードさん知ってるでしょ。立派な情報網を持ってるんだし。しばらくは静観するしかないかな。もちろん油断は禁物だけどね。じゃあね、ガルフォードさん。まさかあのディーマンに救われるとはな。あれ、また難しい顔してるね、ディアブロ。我は貴様など想像もつかぬ深淵を覗いておるゆえな。なんかすごい。深淵って？深淵。深淵とは奥深く限界が知れないことの比喩ですよ。ディアブロは疲れているのです。邪魔しないでゆっくり休ませてあげなさい。そんなこと言ってレムも一緒に寝る気満々じゃん。私はいいのです。ほら、クルムちゃんもおいでよ。良いのか、魔王も一緒で。なんで？魔王は人族を殺したのだぞ。お前たちのことも殺そうとした。危険だと思っておるだろう。危険だと思ってるのはシルビーさんだけだよ。でも笑わせるな。我を殺そうとしたなど、あの程度の攻撃聞いておらぬ。何せ我は真の魔王だからな。そうか。実際魔王を相手にするより寝る時の方が緊張するしな。未だになれん。あ、明かり、あたし消すよ。レム、そっちお願い。うん、寝るのだ。アリシア、レム様、生きておられたのですか？貴様、よく魔王の前に出られたものなのだ。奴だ気にしてやるゆえ、シェラを放すがよい。私の要件が終われば、シェラ様は解放します。奴先でも何でも、お好きになさってください。ほう。魔王様は、魔族の傷を癒すことができると聞いております。もちろんなのだ。こちらへ来ていただけますか？エデルガルト。グレブスクルム様を復活させ人族を殲滅するという計画が失敗したため、他の魔族から制裁を受けました。なるほど。前にエデルガルトと星降りの塔で待ち合わせた時、急遽アリシアを連れて行ったのに何者か尋ねられなかった。お前たちは最初から繋がっていたわけか。
おっしゃる通りです。お願いします、どうかエデルガルト様を救ってください。レムを危険な目に遭わせた奴の言うことなど聞くと思うか。ディアブロよ、お前はどう思うのだ。助けてやる。分かったのだ。あっという間に。魔王様。うむ。魔王様、ありがたき幸せ。魔王様、なぜ元に戻ってしまったですか。ここにいる者たちが命がけで魔王を元に戻してくれたのだ。そうですか。不服か。わからない。魔族は人族を殺すもの、敵対すべきなのになぜ。魔王にもわからん。だから魔王は人の町で暮らすことにした。ビスケットもあるしな。あんな悲しいことはもうやめよ。この命令が聞けぬならもう貴様は魔王の配下ではないのだ。誓ってもうしません。ありがとうございました。私の処分はいかようにも。どうして国家騎士であるあなたが魔王崇拝者になったのですか。人なんか滅べばいいと思ったことはありませんか。ぶち殺すぞクソ野郎と内心叫んだことはありまくります。程度はともかく、他人に腹を立てることはもちろんあります。何があったのですか。むしろこれといった事件があった方が割り切れてよかったのかもしれません。私は善意の皮をかぶった私利私欲や肩書きばかりが立派な者たちの裏側に触れすぎたのだと思います。両親や他の国家騎士たち、大臣や国王だって似たようなものでした。納得のできない正しさの強要、私にはそれが醜く見えて許せなかった。この世界に私の居場所はないんだと、ただ一人憎悪だけを胸に生きてきたのです。同じだ。居場所がなくて、外を見たくなくて、ずっと人生ソロプレイだった。他人を理解したいともされたいとも思わなかった。アリシアの気持ちすげえわかる。魔王様、本当に人族を滅ぼそうとは思わないのですか。くどいのだ。貴様ほど人族を憎んでもなければ絶望してもおらん。そうですか。なら私に残された道はありませんね。何をする気ですか。あなたたちへの裏切りが許されるとは思っていません。これでおしまいにします。待って、止めないで。どうせ私は正常じゃない、理解されるなんて思ってない。どうせどうせ私は一人だから。やめて。本当に堅物だな。もっと肩の力を抜けと前に言ったはずだが。何を関係ないこと。私は己の目的のためにレム様を罠にかけたのですよ。償いきれる罪ではありません。死が償いになるなど甘えたことを言うな。しかし私は国家騎士という立場でありながら人族を殲滅しようと。立場だと、誰が決めた立場だ。国王か、大臣か、親か。貴様にとってくだらない奴らに決められた立場が何だというのだ。貴様は貴様らしく生きればいいのだ。私らしく。くだらないことにとらわれず思うままに生きてみろ。貴様が自分をどう思っていようか関係ない。いつか誰かに真に必要とされた時、自分が取るべき行動を取ればいいのだ。そうすればそこが貴様の居場所になる。俺がそうだった。自分はこの世界で孤独だなどという馬鹿げた考えのまま死ぬなど償いではないのだ。そんな楽な道を選んでみろ。その時はこの魔王ディアブロが貴様に真の恐怖を与えてやる。本当に
居場所などできるのでしょうか。私のような醜い存在にも。醜くなんかないよ。だって本当に醜い心の人だったら仲間を助けるために危険を冒して私たちのところへ来る。私もディアブロやシェラに会うまでは孤独でした。あなたを憎く思った瞬間もありました。でもあなたの本心を聞いた今は、私はあなたを許せます。孤独に負けてはいけませんよ、アリシア。レム様、ですが私らしくってどうしたら。バカラン、それを決めるのはお前自身だ。貴様の人生は今日この時から始まるのだ。前からかっこよかったけど、今のディアブロが一番かっこいいよ。ええ。ディアブロ大丈夫ですか。マジックポイントか。じゃあ前みたいに魔力を与えて元気になってもらうのだ。そうだね、みんなでディアブロを元気にしよう。そういうことなら今日ばかりは仕方ないですね。それでディアブロが回復するのなら、エデルガルトも脱げ。私も一肌脱がせていただきます。ディアブロ